こんにちは、デリッシュキッチンです。札幌一番で氷あえ麺、ミルキーコーン混ぜ麺のご紹介です。サラダチキン1/2コは手で裂いておきます。ボウルに添付の粉末スープ1袋、コーン缶 30g を入れ、牛乳 70cc を加えて混ぜましょう。札幌一番塩豚骨ラーメン1袋を用意し、沸騰したお湯に入れ、表記の時間より1分長く茹でます。冷水で洗い、水気を切りましょう。コーンクリームだれに麺を入れ、氷5、6個を加え、麺と氷をよくあえてキンキンに冷やしましょう。サラダチキンとむき枝豆 20g を加えて混ぜ合わせます。あえたスープも一緒に器に盛り付け、添付の切りごま1袋をかけ、パセリを散らしたら完成です。今年の夏は氷で札幌一番、ぜひお試しください。